別にしたくてしたわけじゃないから。ただファーストキスのような強烈な行為とともに。残念だったな。俺はこれがファーストキスではない。生意気な童貞のくせに。うるさい処女。もっともファーストキスはロマンチックなものではなかったがな。とにかくキスだけだぞ。時間があっという間に流れていく。私、辰巳のこと好きになってよかった。舞。私はもう勝ち組よ。大好きよ。前か。私のせいだね。もうキリト君には。じゃあ特別。フルーツサワーメロン飲んだから。帰んなや。東京なんか帰るのやめて俺と付き合うてくれ。無理だよ。気持ちは変わる。遠距離なんて無理だよ。だったら遠距離じゃなかったらええんじゃろ。俺も東京に行ったら付き合ってくれって言ってくれたのも、東京に来るって言ってくれたのも、私ほんまはもっと一緒におりたい。こんなんじゃ全然足らん。パラシねえゴダ。なんだ。私はもうここまでみたい。最後にキスくらいは期待していいかしら。バカを言うな。何が最後。最後はせめて愛する人の。愛するってこんな時まで軽口叩くなよ。分かったわ。あとユリとリリーを大事にね。あれほどの逸材を手に入れられるなんて。そんな。だから何の話だよ。それじゃまるで。我が王への遺言よ。やめろ。お前のそんな言葉は聞きたくない。いいえ、聞きなさい。貞子殿を愛しているから。エリカ。私にここまで言わせるなんて本当に意地悪なの。初めてね、あなたからキスしてくれたの。